さい。ドアが閉まります。ご注意ください。
閉まります。ご注意ください。
ください。
段右じゃない。あ、中国だから西よ。この中国なのかドアが閉まります。ご注意ください。
ドアが閉まります。ご注意ください。お疲れ様でした。次の停車駅は終点弘前です。お降りの際にはお忘れ物ございませんよう、2番機のお手の安心をお確かめください。降り口は右側です。整理券のお客様は駅へご決断ください。本日は高田線をご利用いただきましてありがとうございました。またのご乗車をお待ちいたしております。前よりそこが心霊が悪いって言って